ラッフェブローは、スペイン・カタルーニャ州タラゴナ県にあるムニシピオ、バッシカム郡に属している。自治体公式名称は、カタルーニャ語のラッフェブロー、カスティーリャ語名は定冠詞のないフェブロー。カタルーニャ統計局によれば、2012年の人口は49人。1153年のシューラーナに与えられた、住民認可証にこの地についての最も古い言及が残されている。 1163年にはこの地の地名がユーエブレイ・ブランデ・センテ・クリアスの中に認められる。1324年以降プラーダス薄領の一部となり、1327年にはバルセロナ・ハクラモンバランゲン一世によってヒブランカにユイノウの一部としてこの地位が他のものと共に与えられた。1406年以降自治体主張を持つに至っている。1940年代には ハンフランコ主義ゲリラ組織マキスの活動の舞台となり、このことによって多くの住民がこの地を去っていった。ラフファブローは非常に小さな自治体で、通りも家も少なく、教区教会はサンエステバンに捧げられてはいるものの、興味深い建築などは特にないが、外れには、青銅器時代のものと見られる、考古学遺跡が残されている。また、新石器時代の墓も発見されている。 8月最終週にはこの地で最も重要な祭りが行われる。ラファブローの主要な産業は農業で、ブドウ、オリーブ、アーモンド、ハシバミなどが栽培されている。ありがとうございます。